はい、どうもヒーローゆうきです。今日は関西キャンピングカーフェスティバルに来てます。神戸です。神戸の、市民広場駅の駅前、ポートアイランド神戸です。いろんなビルダーさんの上りが出てます。ここが入り口です。ミリミリランド会場の中に入っていきます。キャンピングカーフェスティバル、結構ね、人がいっぱい賑わってます。まず軽キャンが出てきました。 STS キャンパー、 STS キャンパーチャーナリー、前がすごいかっこいいっすね。マットブラックになってます。STS キャンパージャーニー、シーサイドスタイルっていうのとディープキャンパーっていうのは、STS キャンパーオリジナル N 版の助手席専用クッション44,000円、滑り止め防止のステッチ加工。こっちがリア上部ラゲッジトレー36,000円。お、エアコンついてますね。クーラー搭載。 N 版なんで向こう側はピラーレスになってます。で、運転席がくるっと反転して足を下ろせる仕様になってますね。はいはいはい。で、向こう側にクーラーも搭載してます。で、その下にバッテリーがある感じです。みるみるランド。さあ、そしてグランドモーターさんのブースにやってきました。デリカ D5 のキャンピングカーです。はい、こちらはですね、うちらもお借りして、乗らせていただいたんですけども、デリカ D5 の D キャンパーです。165万円で買えちゃうっていうね、平成19年式14万キロ走行距離で、中はこんな感じで車中泊できるような感じになってます。ベッド展開も楽にできて、結構ね、この高さが最初狭いかなと思うんですけど、乗っていくうちにだんだん体が馴染んできます。で、こんな感じでミニシンクがあったりだとか、サイドテーブルがあったりとかで、下にも結構高さがあるので、この下にも荷物が結構入ります。いかがでしょうか。で、こちらも D キャンパーです。これ色が違って、こっちはね、外装が黒いボディで内装が白、このメリハリがまたいいですよね。で、こっちは529万円ってちょっと高いんですけど、まあ、ただ新しいと。やっぱりそうですよね。で、結局これでいいやってなるんですよ、はい、もうこんぐらいでいいよねってなるんだ。こっちはね、現行バージョンなんで、見た目がね、外観がめちゃくちゃかっこいいんですよ。こんな感じのワイルドなルックス。あんまり作ってないですよね、このサイズの。どの階段に、はい、そしてこちらはスマイルファクトリーさんの軽キャンです。オフタイムトラベラー、標準装備が充実ということで、走行充電とか、リチウムイオンバッテリーとか、いろいろね、標準装備が充実してます。しっかり断熱で4ナンバー登録、車検は2年に1回と。防災用のシェルターにも使えますよということです。で、2段ベッドにもできるということですね。携帯でバッテリーの残量が分かる。はい、今ベッド展開されています。こんな感じで2段ベッドにできるので、上下
上下で寝ることができると。こっちが電気が使えるフルパッケージということで、オフタイムトラベラー34人乗車の2人就寝です。鈴木エブリーで36万9000円。でこっちはベーシックパックですね。ベーシックパックになるとちょっとお安くなって249万円。いろいろね選べるっていうのが嬉しいですね。メルメルランド。はい、こちら兵庫トヨタさんのブースです。セドナです。バンライフ。セドナはこのね、外観のこの斜めの日本ラインがかっこいいですよね。で中はすごい爽やかな感じです。天井板張り、壁も板張り。セドナのレイクサイドですね。ハイエース版デラックス4ドア500万円で、今フラットなベッド展開になってます。で前の方に冷蔵庫とかシンクとかキッチン装備があって、天井壁が板張りで、下を見ると結構高さがあるので、この下にも荷物がいっぱい入りそうです。でこのマットを取ってあげると、ここに背の高い荷物も積めるということですね。こんな感じです。はい、こちらプチキャンさんのブースです。プチキャンさん今回はね3台泊まってます。じゃあこちらから見ていきましょうか。エブリーですね。エブリーの軽キャンです。すぐ乗れますって書いてあります。プチキャン最上級モデル、即納可能で371万円です。ここにプチキャンくんのロゴが入ってます。迷彩柄。当店は大阪にお店がありますということで、大阪のねキャンピングカー屋さん。あ、ここになんかねいろいろラインナップ出てますよ。プチキャンビラライト、トライ2、トライベースプラン、トライ2ベースプラン、ジムリーフェイスチェンジ仕様、トライ2ロッドホルダー仕様、いろいろね選べますよと。でここにサイドオーニングがズドーンと出てます。で中を見るとですね、助手席がパターンって倒れていまして、その上にテーブルが置かれてます。プチキャン最上級モデルで、この運転席と助手席の上側にもこんな感じでですね収納、ちゃんとこの扉があるのが嬉しいですね。で上に照明、間接照明になってます。この紫と黄色の色のコントラストがすごいいいですね。で下がベッドになってて、2列目シートパターンって倒して、その上にマットが敷かれています。で後ろに家具が搭載されてますね。はい、後ろから見るとこんな感じです。このようにカーテンを取り付けることもできると。で収納棚、はい、結構ね深い棚になってます。でこちらにも同じように収納棚、こっちも深いですね。でここにはフリップダウンモニターもあって、でこっちはオープンスペースで、ここも収納棚になってます。でこれをパコってあげると、ここがテーブルになります。であとここコンセント、そして各種コントロールパネルがあって、でここにゴミ箱もついてます。使うか、一応まだ
見せてもらえる普段使いもバッチリ、ちょうどいい軽キャンピングカー、無垢材家具で4ナンバーで走行充電サブバッテリーシステムなどもついています。こちらビラ2の B プランで4人乗車の2人就寝、エブリジョインがベースで370万です。そしてこちらがニューモデルアトレですね。こちらもすぐ乗れますと出てます。即納可能で328万円アトレベース。ここにもプチキャン君います。これもですね4ナンバーで電気が使えますと、4人乗り2名就寝リバーシブルベッド災害用シェルターにということで、こちらですねデニム調の生地になってます。でこれがリバーシブルということで、これをひっくり返しても使えると、まあ、こっちもいいっすね、色がどっちもいい感じで、2列目シートパターンって畳んであって、その上にマットが敷かれてます。結構厚みがあってふかふかしてますね。で今ですねこんな感じで真ん中にテーブルがボーンってはいセットされています。で上ここちょっとした間接照明がついてますね。嬉しいです。で収納スペースになっててフリップダウンモニターで、横にもちょっとした収納で、あと照明で、前を見ると運転席助手席の上に収納スペース、両サイドがオープンタイプになってて真ん中扉があります。でプチキャンのロゴも入ってます。これかわいいですね。で後ろここにもねプチキャンと入ってます。で家具がこんな感じ、シャレL、スパイスボックスをこれをですね取り外して外に持って使うことができると。ありがとうございます。あとここもねゴムになってて、ここにもなんか入れることができるし、このカラビナに何かかけることもできると。でこっちにも収納があります。ちょっとここにコントロールパネルがあって、バッテリーですね。でこっちがちょっとした収納になってます。プチキャンシャレー L B プラン4人乗車の2人就寝でアトレー RS4 駆で328万8000円です。はい、そしてこちらもエブリーですね、231万、グッとお安くなりましたけども、あなたに一番近いキャンピングカープチキャン、使いやすさを考えた軽キャンということで、すぐ乗れますっていうのが嬉しいですね。今キャンピングカー納期長いですからね。プチキャントライ A プラン231万円、ラクラクキャンパー、これも運転席助手席の上に収納ついてます。で照明がありまして、で後ろに家具がついてます。扉が黒でかっこいいっすね。この下にもここがテーブルになってるんですね。これくるってこう出すとこれがテーブルになると。で使わないときはくるくるりんぱで簡単に収納できると。で下が収納スペースになってます。でこっちも黒、この黒がかっこいい。でここが収納になってます。でここがコントロールスイッチ。シート生地ですけども、こんな感じでいろんな色と素材がそれぞれ違うんですけども、これを好きな色を選べるっていうのがプチキャンさんの特徴です。なので、まあ、自分の好きなカラーですね、
でこのカラーを変えることによって車内の雰囲気がガラッと変わってくるので、この辺もプチキャンさんの魅力だと思います。ミルミルランド、はい、こちらリンエープロダクトさんのブースです。はい、こちらリンエープロダクトさんのマイクロバカンチェス新2人旅、乗車定員が2位です。マツダスクラム PA で277万円です。気ままな二人旅、二人旅に特化した内装レイアウト、助手席パターンって畳んであって、このテーブルの位置を自由に変えることができると。で下は結構ね、ここ高くなってるんで、ここちょっとした荷物入りますね。一人旅&二人旅、後ろから見るとこんな感じです。経験に今までなかった使える装備が大人気ということで、電子レンジ搭載、ここ結構高さあるのでいろんな荷物を置けますね。で40リッターの冷凍冷蔵庫、はい、ここに設置されてます。でその前にはペットボトルホルダーもあります。でここのマットの下は結構深めの収納になってます。荷物もたくさん詰めそうですね。はい、でこちらはモモです。コンパクトバカンチェス L モモ、5人乗車の就寝が1、トヨタタウン S で512万9000円です。タウンエスペース、新たにシンクがついて4から8ナンバー登録で、より一層使いやすく旅が楽しめますということですね。でこれルーフエアコン乗ってますね、上に。で後ろから見ると室内はこんな感じになってます。でこれがエアコン でテレビがあって、電子レンジに冷蔵庫に可愛らしいちっちゃいシンクもあります。であとここ上が収納になってて、で下が結構ねここ高さあるのでかなり荷物が詰めそうですね。はい、こちらハイエースのナローハイルーフです。プライベート2人の車旅、ここやっぱキャンピングカー、2人旅に特化したキャンピングカーで、ここから入っていって、ここが対面になって、後ろがベッドルームになってます。で後ろから見るとこんな感じになってます。前が対面 でこのカーテンを真ん中で仕切ることによって、前方スペースと後方スペースを仕切ることができると。でそれぞれのプライベート空間を確保できますよというのが、こちらプライベートになってます。でこちら冷蔵庫があってシンクもあります。はい、こちらオートワンさんのブースです。給電くん、ポップアップ搭載、4人乗りの4人就寝です。給電くんポップアップルーフ、4人乗車の4人就寝でエブリジョイ、372万2000円です。エブリベースの軽キャンで、ポップアップルーフ搭載でサイドオーニングも出てます。ソーラーパネル、充電中、断熱処理、家電が使える、電子レンジも使える、ご飯も20分で炊ける、災害に強いっていうのが給電くんです。テーブルは外に出して外でも使えるようになってます。でこちらが愛犬くん、
4人乗車の2人就寝でエブリジョイン322万円、軽い、さらに丈夫で安心。ライオンみたいなワンちゃん持った。5層の断熱材、すごいですね。かなり断熱しっかりされてます。で、向こう側がベッド展開になってて、上州席パターンと畳んで、その上にケージが置かれてます。後ろから見るとこんな感じです。でここでこんな感じでね、ペットをワンちゃんを洗うことができると。ミルミルランド、こちらはチョイキャンさんのブースです。パトレー4ナンバー228万6000円。でこっちは、豊かダイハツバージョンで、もろもろいろいろつけると412万5000円。リチウムイオンバッテリーとか 2000W インバーターとかソーラー充電とか四駆ターボとか、オプションなどの選び方で100万以上安く買うことができますということですね。で、こんな感じでソーラーパネルも搭載されてます。窓はめ換気扇、着脱一瞬、リバーシブルと、これが換気扇になってるんですね。で中見ると、ここがリクライニングできるようになってます。で後ろの下にこんな感じで電装品がなってて、家具はこんな感じで、ここに電子レンジとかも搭載できるようになってます。キャンピングカー RS、 新型ボクシー&ノアのキャンピングカーフェイバリットボックスウィズ、中を見るとベッド展開されています。フラットなベッドスペース。はい、こちらパパビルドさんのブースです。ついに出ましたクーラーモデル、リチウムイオンバッテリー搭載。アトレーの軽キャンですね。フェイバリットボックスベースクーラーモデル、4人乗車の2人就寝でダイハツアトレー512万7000円です。これは軽キャンなんだけども、足を下ろして対面でここで食事ができるようになってます。で後ろから見るとここに、はい、クーラー搭載で、跳ね上げ式のテーブルになってます。でこっちには収納ですね。こんな感じの収納があります。この扉が折りたたみ式になってるのが面白いです。はい、でそしてこちらもアトレーですね。フェイバリットボックスベース398万円。これも、足を下ろせる仕様になってます。で横がパカッて開いて、これがアクリル二重窓になってて、網戸とシェードもついてます。後ろから見るとこんな感じですね。こっちに電子レンジとテレビモニターがついてて、バッテリーもあります。
店なので、サイちゃんと話しても出たせいで、こちらはタウンエスベースです。フェイバリットボックススクエア、4人乗車で就寝が1カッコ2、タウンエースおよび OEM 車で489万円です。で、中を見ると、はい、2列目シートが今後ろ向きになってますね。で、後ろはこんな感じ、ファンがあって、で、あのテレビモニターの後ろにクーラー搭載、そして電子レンジもついてます。タウンエースなので結構ね、広さがあります。ベッド展開も簡単にしやすそうですね。続き、ハイブリッドって書いてあります。フェイバリットボックスウィッシュ、この車現車販売、早い者勝ち、1台限り316万円です。中はすっきりしててすごい広いですね。で、この使いやすそうなテーブル、はい、こっちはエブリーです。フェイバリットボックスワゴン、この現車販売ですね、1台限りで298万円。スズキエブリーワゴン、ステップが出てます。どこも止まれないんですよ。このシート生地かっこいいですね。で、4連ファンがついてて、後ろに家具がついてます。こっちもエブリーですね。ベッド展開されてます。もう炭売れてますね。はい、こちらはスペシア、スペシアベースかな。フェイバリットボックスアクティブ288万円、スズキスペシア。内装がすごい明るいですね。フェイバリットボックスアクティブ、2名乗車の1カッコ2人就寝でスペシアベース、363万円です。めっちゃ明るい。で、ここにもちょっとした跳ね上げ式の扉がついてて、こっちにも跳ね上げの扉がついてます。跳ね上げて、ここをテーブルとして使うことができるようになっていると。はい、こちらフレンドリーさんのブースです。キャメルです。日産クリッパーの軽キャンパーですね。ボディ各部しっかり断熱が標準装備ということで、フレンドリーさんはこちら断熱がね、めちゃくちゃこだわってると。キャメル4名乗車の2人就寝でエブリーバンがベースです。ミルミルランド、こちら A2Z さんのベースです。アンソニーライトです。カムロードのキャブコン、アンソニーライト、カムロードで、グレード G パッケージ、排気量 2000cc でガソリン、肉、6速オートマで679万8000円です。ライトキャブコンですね。後ろが、ここが2段ベッドでラゲッジルームにもなってます。アンソニーライト、7人乗車の6人就寝でトヨタカムロードベースで818万円です。入ってすぐのところに冷蔵庫があります。で、こっちが下駄箱になってます。
で上、はい、上がってくると前の方がバンクベッドで両側に窓があります。でウォークスルーもしやすくなってますね。でテーブルを囲んで対面で4人がゆったりと食事できるようになってます。で窓も広くて上に収納があって、で後ろに、はい、クーラー、エアコンで2段ベッドになってて、で上に棚がありましてのスイッチコントロール、そしてここがシンクになってます。こちらはアレンハイです。ボンゴトラックで 1500cc 517万円です。アレンハイサイドオーニングもついてます。で後ろにはクーラーの室外機がこんな感じで乗ってます。でここがラゲッジスペースになってて2段ベッドですね。アレンハイの奇跡、6人乗車の4プラス2人就寝、マツダボンゴトラックベースで646万円です。はい、これもですねステップがあって、中に入るとこちら側に冷蔵庫、そしてこっちがちょっとした収納です。で中に入ると後ろが常設2段ベッドでクーラー搭載で、ベンチレーターがあって上部に棚があっての、でここがシンクで、ここが収納、そして下に水タンクですね。で上に収納扉があって、で前がバンクベッドになってます。ウォークスルーもしやすいですね。でここがテーブルを囲んで大人4人が対面でくつろげるリビングルームになってます。はい、こちらアルファハイです。バネット NV200 627万円です。アルファハイのタイプ1、5人乗車の2プラス2人就寝で日産 NV200 689万2000円です。リアエントランスで後ろから入ってって、で入ってすぐのところに下駄箱収納で、こっち側にも収納があります。でここにシンクで、後ろに窓がついてます。で入ってきて正面にマルチルーム、外からもアクセスできます。で上に棚があって、ここ電子レンジも入れられるのかな。でこの下が冷蔵庫で、前を見るとこんな感じです。広いですね。でバンクベッドもありので、ここに、はい、こんな感じでクーラーが搭載されてます。みるみるランド、はい、こちらバンテックさんのブースを見ていきます。カムロードベースのキャブコンです。こちらジル、ジルは乗車定員が7名で就寝定員が5名です。お値段が1000万超えてますね。車内空間をゆったりとファミリーで使えるリアエントランスモデルです。で、横がですねパカって出てきて、ここがですね、濡れたものとか汚れたものを収納できるような大きなラゲッジスペースになってます。で、こちらのサイドオーニングも横にすごい広いです。でこの窓もすごい幅の広い窓がついているので、景色がゆったり見れる。そしてバンテックさん、この電気システムですね、エコフローさんとの共同開発、3000ワット大容量、4キロワットでイリスシステム、バンテック製キャブコン5モデルに搭載してますということですね。スマホアプリでも操作できます。739W のソーラーもついてますよと。タッチパネルモニターとか、もうとにかく電気がねすごいよと。
リリスのリチウムバッテリー搭載車です。で、リアエントランスで後ろから入っていきまして、中は高級です。上に、収納棚があって、で、ここに2口コンロとシンク、そして引き出し収納。ここはガスと水タンク。で、ここがマルチルームです。収納があって、シャワーがあって、トイレがあって、下が防水になってます。鏡もついてて、あと窓もありますね。で、あとは、冷蔵庫、大型の冷蔵庫があって、下が収納で、こっちはクローゼットですね。はい、こんな感じでクローゼットです。で、あとは、ここに家庭用エアコンも搭載、そして前が広いバンクベッド、両側に窓がついてます。で、ここは広いですね。リビング、一つのテーブルを囲んで大勢で食事団らんができるような広いリビングスペースになってます。で、入ってきてすぐのここが、まあ、こんな感じで、外からもアクセスできるので、ゴミ箱を入れたり、まあ、いろんな荷物収納ラゲッジスペースになってます。こちらジル520、7名乗車の5人就寝で1100万円、高級です。こちらも今サイドオーニングが出てます。で、ジル520は、この前から乗るタイプですね。このおしゃれな間接照明で、前がここがね、ウォークスルーしやすくなってます。で、ちょっとした棚もありまして、で、上がバンクベッド、バンクベッドもね、引っ張ってくるとここまで来るんで、かなり奥行きのある広いバンクベッド、そして両側に窓があります。で、こちらを見ると家庭用のエアコン搭載しているので、夏も涼しく過ごせるよと。で、この入り口の上は収納になってて、上部収納ダンダンダンって続いてまして、で、2口コンロにシンクで、大きな冷蔵庫に引き出し収納、そしてスパイスラックもついてます。これがおしゃれでいいですね。で、こっちが、はい、クローゼット、洋服をかけれるようになってます。で、後ろが2段ベッドで、この上段ベッドは跳ね上げ式、これ上げてあげると、ここがですね、荷物置き場としても使えるようになります。で、この中が収納、そして窓があって、鏡もあって、シンクもあって、トイレもあって、ここにシャワーもついてます。みるみるランド、こちらホワイトハウスさんのブースです。ホンダフリード、フリースタイルです。ポップアップしてます。ポップアップのルーフベッドには大人2人が就寝可能で、運転席、助手席、くるっと反転するタイプですね。で、こちら側がベッド、フラットなベッドになってます。で、後ろから見るとこんな感じで、割と広いスペースです。で、下でも寝れるし、上でも寝れるようになってます。こちらノアボクシーのデイズ、こっちもポップアップ、ベッドの長さが214センチ、デイズで、今下がベッド展開になってます。運転席、助手席、くるっと反転して、で、2列目がフラットになってて、後ろまでこんな感じで、すごい長いベッドになってます。で、あとポップアップしてるので、上でも就寝することができます。後ろから見るとこんな感じです。広いです。そしてこちらハイエース、ビッツですね、コンパスビッツ、これもポップアップしてます。コンパスビッツポップアップルーフで824万5000円です。で、中を見ると
2列目シートが後ろ向きになって今対面モードになってます。でポップアップ跳ね上げるとこんな感じで高さに開放感ありますね。で後ろがベッドになってます。後ろから見るとこんな感じ。やっぱハイエースは広いですね。で、12V クーラーも乗ってます。夏も涼しく快適に過ごせます。で2段ベッドになってますね。ここも広いので、たくさん荷物が詰めそうです。みるみるランド、はい、こちらナッツ RV さんのブースです。カムロードベースのキャブコンです。クレソンジャーニー、窓がパカって大きく開いてます。バンクベッドと家庭用エアコンも搭載してます。で後ろここがラゲッジルームとベッドルームになってます。で室内を見るとこんな感じです。前がバンクベッドになってて両側に窓があります。でここに家庭用エアコンが搭載で、ウォークスルーもしやすくなってまして、で大きなテーブルで、対面で食事ができると。窓も広いです。でこっちがキッチンで両側に収納があって真ん中に電子レンジでシンクとちょっとここに椅子があって、で両側両開きの冷蔵庫で後ろが2段ベッドです。でその下がラゲッジルームでマルチルームも搭載してます。外からもアクセスできます。はい、こちらもカムロードのキャブコンのクレアです。見た目がすごいねおしゃれです。洗練されたこのヨーロッパ車のようなおしゃれな外観で、後ろここがラゲッジルームになってます。でベッドの下ですね、ウッドスプリングになってます。ああそうです、いや、で、入ってすぐのところが下駄箱収納で、中に入るとあ、価格表ありましたね。クレアハイパーエボリューションネオ 5.3W 7人住所の6人就寝でカムロードベースで1228万円です。高級で、ウォークスルーしやすくなってまして、バンクベッド両側に窓があります。で家庭用エアコン、そしてこの間接照明がすごいおしゃれです。で収納、上部収納があって広い窓、そして、このリビングダイニング、ここも広いですね。でエアコンの隣には電子レンジ、そしてこっちは上部収納になってます。でこの下が椅子があって、これ跳ね上げ式のテーブルで、ガラス蓋を開けると二口コンロとシンクで、下が水タンクで、でこっちが両開きの冷蔵庫で、後ろが常設の2段ベッドになってます。でその下がラゲッジルームで、ここがマルチルームになってます。窓もあって外からもアクセスできます。下が防水になってます。はい、こちらフィアットデカトベースのフォルトナです。大きいですねフィアットデカト。で前に両開きの冷蔵庫、で、フォルトナは後ろが観音開きになってパカって大きく開いて、で電動プルダウンベッドですね。でその下が対面のリビングダイニングになってます。であとはねウルトラ断熱システムと、断熱もしっかりしてます。窓も広いですねフォルトナ。はい、でそしてこちらがボーダーバンクスです。コースターがベースのフルコンバージョンですね。すごい大きいです。
存在感ありますね、コースター。で、ラゲッジルームもめちゃくちゃ広いです。荷物がいっぱい詰めそうですね。こっちは大きくパカーンって開きます。窓も大きくパカーンって開きますね。前から見るとこんな感じ、かっこいい外観です。で、中に入るとちゃんと乗りやすいようにね、グリップもあります。ベッドルームが広いんですけど、前から見ていきますか。コースターはやっぱり運転席、助手席がすごい広々してます。で、このフロントガラスもすごいね、幅広です。で、上がバンクベッドになってます。で、扉がありまして、のここにこれフリップダウンになってますね、モニターで。ここが対面式のリビングダイニングになってまして、オーダーバンクスのタイプ T、 6人乗車の5人就寝で、コースターがベースで1866万円です。で、二口コンロで、冷蔵庫があって、電子レンジで、丸型のシンク。電子レンジと、あと収納もね、いろいろ充実してますね。で、ファンがあって、ここがマルチルームになってます。で、ベッドルームがすごい広いですね、ツインベッド。上は全部収納です。で、中央に家庭用エアコンがあって、真ん中がここが階段になってます。で、あとこっち側にはテレビモニターもあるので、寝ながらテレビを見ることもできるようになってます。高級ミルミルランド。こちらボンズキャンパーさんのブースを見ていこうと思います。今回モデルさんがいらっしゃってるということで、よろしくお願いします。お願いします。こちらボンズキャンパーさん、どんなことをやられてますか？はい、主にキャンピングカーのレンタルをやってます。はい、お店はどちらの方でやられてますか？灘区の岩屋ってところで。はい、そこでこの後ろのキャンピングカーがレンタルできるんですね。はい、はい、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあちょっと中を見させていただきます。はい、こちらの車両はベースは何ですかね？カムロードでございます。カムロードベースのキャブコンですね。はい、こちらあれですか、バンテックさんの。バンテックさんです。バンテックさんのコルドバンクスですね。はい、そうです。はい、これがレンタルできるということで、レンタルのいくらぐらいでお借りできるんですかね、こちら。平日24時間ですと24,200円からです。はい、24,000 円からお借りできるんですね。はい、キャンピングカーこれから買いたいなって思ってる人は一回試してみるといいですよね。そうなんですよ。はい、結構そういったお客さんにもご利用いただいておりまして。はい、じゃあちょっと中の方も拝見させていただきます。はい、ぜひご覧ください。はい、コルドバンクスの中に入ってきました。広いですね、やっぱり室内が。で、バンクベッドがかなり奥行きありますよね。そうですね、こう前まで引っ張っていただくと、はい、ズズズズって出てきて、はい、で、両側に窓があるから、あ、すいません、今出していただいてます。こんな感じで出てくるんで、奥行きがかなり広いです。大人3人ぐらい寝れます？そうですね、ちょっと苦しいかなって感じですが3人だとちょっとギュウギュウだけど、ちょっとギュウギュウと思ってますね。2人だったら2人だったらゆったりで寝れるという、奥行きかなりありますよね。かなりございますね。
でちゃんと両側に窓があるから右の人も左の人も外の景色を見ながら朝起きた時に爽やかな景色が見れると、はい、で上にはベンチレーターがあってあと収納スペースで下のこの窓広いんですね。景色がゆったり楽しめそうです。でここがリビングダイニングでテーブル広いっすね。はい、テーブルめっちゃ広いです。ゆったりこう皆さんで囲んでいただけるスペースになっておりますので 1,2,3,4,5人、6人、こちらのそこも入れたら6人が ここに来ますので、あ、ここも椅子になるんですね。そうです。でそしたらかなりの人数で囲めますね。ただでも就寝定員は5名様 1,2,3,4 後ろですね、あと、はいはい、じゃあ後ろも見ていこうと思います。この辺もいいですよね、なんかいろいろ置けそうですよね。ここは 物を置くスペースなんですか。そうですね、物置だったりこうテレビの収納になってるんですよね。テレビとか置いたりとかもできると、はい、なるほどなるほど。で後ろを見ると結構この辺のキッチン装備っていうのも充実してますね。電子レンジがあって冷蔵庫ですね。冷蔵庫もあってこの冷蔵庫大きくないですか。かなり入りますよね。かなり入ります。冷凍庫もございますので、冷凍庫もあるからもう夏嬉しいですよね。ですね。冷えたビールとかアイスとかも凍らせておけるし。で二口ガス、この辺のガスとかも使えるんですかレンタルで。カキはちょっとお使いいただけないんですけれども、ここはレンタルではちょっと使えませんよと、はい、なるほど。で電子レンジは使お使いいただけます。まあ安心ですよね、電気の方が。でこれは家庭用エアコン、はい、ついてます。マルチルームですね。パカーンと開けると荷物が入って、あ、クローゼットとしても使えるんですね。ハンガーもかけられるようになってます。で外からもアクセスができると。であと後ろが2段ベッドになってます。あ、こっちにもパイプがあるんでここもタオルかけたり洋服をかけたりできそうですね。はい。で下がラゲッジルーム。ラゲッジルーム荷物いっぱい入りそうですね。ですね。2段ベッドも可動式ですので、あ、ここも、はい、こう跳ね上げることができると、はい、でこれ取っちゃえば背の高い荷物もいっぱい詰めますよと。お客さん、どんなお客さん多いですか。ファミリーの方が多くてらっしゃいますね。あ、やっぱりファミリーが多いですね、はい、このタイプ、小さいお子さんなんかいらっしゃいますとね、周り気にせず、はいはい、楽しんでいただけますので、はい、もう本当にキャンピングカー興味ある人は一回借りてもらいたいですよね、はい、乗ってもらいたいですよね。料金がこんな感じになってます。平日が 24,200円で土日祝日が 29,700円、ハイシーズンが 35,200円となってます。 RV パークって書いてあるんですけども、はい、こちらはどういった感じなんでしょうか。弊社ですね、はい、キャンピングカーのレンタルと併設いたしまして、はい、RV パークの方も営業させていただいております、うん、車中泊ができるようになってるんですね。さようでございますね。あ、じゃあ電気とかも、はい、用意しております。はい、電気水道が使えると、はい、場所はどちらになるんですか。 JR の灘駅の南側になりますので、はいはい、三宮まで一駅です。うん、はい、ですので結構、中継的にお使いいただいて、はい、三宮までこう出かけされて戻ってこられたり、はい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 、付近にハット神戸という地域になりますので、商業施設もございますし、はい、天然温泉もあったり、うーん、はい、あ、天然温泉もあるんですね、はい、いいっすね。あともう10分もかからずで海に面してますので、はい、あ、海に近いんですね。海に近いんですよ。なのでペットをお連れのお客様とかこう朝とか散歩に行かれたり、あ、いいっすね、はい、じゃあ車中泊して海にも、はい、海も見て観光して、っていう遊びができますよってことですね。そうです、はい、でレンタカーも借りれますと、はい、いうのがボンズキャンパー神戸テントということでよろしかったでしょうか。さようでございます。はい、ありがとうございました。今ね、嬉しいお知らせをいただいたんですけども、はい、みるみるランドを
見た視聴者の方でボンズキャンパー神戸店さんでレンタルもしくは RV パークで車中泊するとみるみるランドを見たと言っていただけると 10% オフという特典をつけていただきました。ありがとうございます。というわけで、はい、10% オフなんでぜひチェックしてみてください。動画の下の概要欄にリンク貼っておきます。というわけで関西キャンピングカーフェスティバルを見てきました。で今回も多くの方にお声掛けいただきありがとうございました、すごいねいろんなキャンピングカーが見れて楽しかったです。今回の動画良かったという方はグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。インスタグラム、ツイッター、フェイスブックなど SNS もやってますのでそちらも遊びに来てください。ではさようなら。